はい、あけがらす宮さらさです。ただいまですね、焚き火をしておりましてね、で、毎回おなじみの、ここやっぱり湯河原といったら刺身でしょっていうわけで、別に湯河原さんでもない、しめ鯖の刺身を食べたいと思います。安かったので。で、別に醤油はいらないとは思いますが、いつもの美味しい田舎料理があるので、醤油もつけていただきたいと思います。風がちょっと出てきたな。顎がポキポキ言う、なぜかうまい。しめ鯖ね、日本酒なんだけど、今日はあいにく日本酒を、すいません、くちゃくちゃ音が入ったらくちゃらなんで、日本酒があれば美味しいんですけど、まあ普通に美味しいですね。しめ鯖、キャンプでしめ鯖、うまい。